達義市長教師に話を伺います。まず安田記念に向けて今朝お切りを行いましたけれども、指示あるいは内容についてお聞かせください。はい、今日はですね、5波から、15、14人で行って直線手応えを確かめて、反応を見て、もし反応なければ気合いつけてくれという形でやってもらいました。直線に向いてからですかね、前移動に混ざり合わせる形になりましたか。僕前の一頭の前に行ってたんですけど、内側から来たなと思って、でそのままスーッと反応よく追い抜いてくれたっていうところを間近で確認していましたので、すごくいい感じで行ってこれました。先週今週のその動き比べていたんですか。先週は本当に時計的にも今週に向けての状況だったんで、本当に技量でも確認したんですが、時計から言っても、というか普通キャンターで走ってくるのかなという感じでした。前回のレースを改めて振り返っていただきたいんですが、後方からの競馬になりました。一時は諦めたというようなレース後のコメントもありましたけれども、最後の伸びは鮮やかでした。そうですね、スタート切って出負けしたから、で諦めたっていう形です。誰もが思うかもしれないんですけど、やっぱり出遅れとか出負けっていうのは一番ドキッとする瞬間なんで、でどうなっちゃうのかなっていうところでいたんですけど、四角回ってきて直線の手応えを見たら、勝ちを確信したっていうような走りだったので、前回の競馬で東京のマイルは3戦3勝、相性は抜群ですけど、すごく東京の舞台を新馬戦から経験していることもありまして、それぞれいろんな形のレースができているので、すごく自在性もいいと思います。そのレースからここまでの調整は、ではもう順調にいったという印象ですか。そうですね、前回使ってから中3週なんですけど、先週本当に並びのウォーミングアップ程度の除去をしまして、今日は姉妹直線確かめる形で前回の競馬でしっかり走ってますので、思い通りの形になりました。3歳馬ですけれども、厩舎がこのままに描く成長曲線というのはどうでしょう。予想をはるかに超えるものなんでしょうか。一戦一戦予想をはるかに超えてます。で競馬使った後も本当にマインド的にも崩れられませんし、フィジカル的にもしっかり次のレースに出ていけるっていう大サインを出してきた形になっております。今回は54キロでの出走、これも大きなアドバンテージになりそうですか。はい、本当に4キロもらって減量もらってですけど、やはり一階級上の、人たちと戦わなきゃいけないっていう馬ですけど、はい、二階級制覇とかっていう、そういう人間のスポーツでもありますけど、そんな風な感じなんですが、その勇気をもらえたっていうところで、もらえるというところで、どうにかならないかなと思ってます。立場としては胸を借りるというような印象ですか。そうですね、いずれはこのメンバーと戦わなきゃいけないんですけど、まだ本当にシャンパン卵はまだデビューしたばっかなんで、次に向けてるので、すごく楽しみになるような走りをしてほしいなと思ってます。
G1 は10頭、まあ、その中の1頭に数えられる馬ですけれども、はい、では最後にファンに向けて、まあ、春の東京の G1 シリーズのこれが最後になりますので、はい、メッセージをお願いします。はい、本当に今回相手が強くなってシャンパンかどうかも強いんですけど、まあ秋に向けてのね、いい走りを楽しめるような競馬をお見せできればと思っております。はい、応援よろしくお願いします。